2時間目、始まるよー。はい、号令。起立、礼。よろしくお願いします。今日は新しい単元に入ります。あれ、見えないだけ、は。前回で終わりです。マジか。今日からやるのは、18ページ、椎名誠、アイスプラネット、です。何か聞いたことがある名前だぜ。椎名さんはメディア露出高めでしたからね。かつてドインの CM に出てたこともあります。へぇ。今回の狙いは、登場人物と、その思いを考える、です。なんか難しそうだぜ。あまり固く考えず、まずは人物の整理からしていきましょう。が、頑張ります。では人物の確認をしていきましょう。誰が出てきたかな？吉井と今村。いきなりモブキャラ、来たー。もうちょっと重要っぽい人いたでしょ。ぐーちゃん、だな。津田幸男。38歳にして、居候。やめろ。ぐーちゃんはどんな人だっけ？こうだ。ずいぶんしっかりまとめましたね。ところで話は変わりますが。おじさん、ってどの漢字を書くかわかります？え。これ全部、おじ、って読むの？はい。小さい父、じゃないのはなんとなくわかるけど、使い分けがわからないぜ。実は、十、白、の使い分けは、年齢に関係します。こんな感じ。ちなみにサザエさんでまとめると、こういうことになります。いや、なげえって誰、ねえ誰。ぐーちゃんは、母の弟、なので、つまり、ぐーちゃんは、おじさん、ということです。わかりました。さて、ぐーちゃんの他には誰がいましたか？僕、父、母、かな、まとめると、こうだ。はい、しっかりまとめましたね。えらい。ところで、質問です。はい。お母さんは、ぐーちゃんのこと、気に入らない、の、嫌いなの。いや、そういうわけじゃなくて、大人なんだからしっかり働いてよ、って思ってるんですよ。そこに愛があるから、厳しく言うのだ、と。そういうことです。では、一方で、ゆうくんのお父さんは、羨ましい、って言ってますがこれは。それは、暇そうだ、とかじゃなくって、生活に縛られている自分たちよりも多くの、経験をし、広い世界を見て回る、そんなぐーちゃんの生き方が、羨ましい。そう言っているんです、きっと。なるほど。つまり、そこに愛がある、んだ。と。もうそれ言いたいだけだよね。とりあえず、ここまでまとめてみましょう。はい。こうなります。こうやって見るとみんな好意的だぜ。そうですね。なんて言っても、やはり、そこに愛があるから。3回目だぜ、おい。ところで、一つ気になることが。はい。なに？吉井と今村。この二人はどこへ行っちゃったの？彼らは、僕、ゆうた、の同級生で、僕、が、ぐーちゃんから聞いた話を、疑ってかかるんです。それだけ、本当にモブキャラじゃん。しかし、彼らの追求のせいで、今まで、楽しいホラ話、と思っていた、ぐーちゃんの話がマイナスの方向へと、向かってしまうんです。そう考えたら、話の転換になる人物なんだな。そうですね。証拠を見せろ。と言われたことにより、友達に、まるで自分が嘘をついたように思われた。そこが、僕、のぐーちゃんへの不信へと、繋がっていくのです。ぐーちゃんも、写真ぐらい見せればよかったんだぜ。残念ながら現像してなかったんです。そして、現像してない、という言葉すら信じられない。そんな気持ちになっていたんですね。吉井と今村、やってくれたな。ぐーちゃんにからかわれていると感じ、距離を取るようになった、僕、の気持ちが、変わるのは、次回の授業で見ていきましょう。はい。今回のまとめ。ぐーちゃんを取り巻く家族の間には、確かに、愛、があった。しかし、楽しいホラ話を他人に話したせいで、実際に見たことがない、僕、は、ぐーちゃんのことが徐々に、信じられなくなっていったんですね。好きだったはずなのに、子供扱いされたくない気持ちからか、少しずつ距離を置くようになっているのが、その証拠だぜ。そうですね。
では、今回の狙い、登場人物とその思いを考える、は、把握できたんじゃないでしょうか。はい。では今日の授業はこの辺で終わりましょう。ワークは進めておきましょう。いいですね。はい。はい。じゃ、号令。起立、礼、ありがとうございました。